ます。深夜です。ただいま14時過ぎです。今日は中野サンプラザのライブです。昨夜は5時に寝たのですが、寝てる間にかかとを蚊に刺されてしまい、ずっと痒くて全然寝れませんでした。むしろまだ痒いです。中野サンプラザが見えてきました。検温してます。いつにも増して元気です。本日の楽屋はここです。本日のケータリングメニューです。どれもあまりそそられませんでした。中野サンプラザは来年取り壊されるので、おそらく今日が最後の公演となります。なのでちょっと探検をしてみます。ここは1973年に建てられ、もう約50年の歴史があります。ディル・ワン・グレイは98年のインディーズの時に初めてこの会場でやりました。なので思い出のある会場です。会場の雰囲気もいい感じです。ステージの幕もかっこいいですね。牛。楽屋に戻ります。サウンドチェックまで時間があるので眉毛を描いています。前髪もちょっと伸びてきたので切っています。サウンドチェックに向かいます。ブログ用の写真を撮っています。リズム隊だけで一曲合わせます。全体で数曲合わせます。リハが終わってメイクをします。
メイク中の動画も撮ってたのですが、半目になってたりしてキモいので全カットしました。髪の毛は普段なら家で巻いてくるのですが、蚊のせいでギリギリまで寝てたので今巻いています。今日は撮影があったので衣装ももう来ました。エクスクルーシブチケットを買った人用のお土産のポートレートの撮影です。5分ぐらいで終了しました。本番30分前になったのでウォーミングアップをしています。本番5分前です。イヤモニをつけ始めます。では行ってきます。ライブも無事終わり、終演後告知映像があったのでステージ袖から見ています。完全終了したので楽屋に戻ります。というわけで中野サンプラザの一日でした。さよなら。